の17歳周回中さん、はい、また私は料理が得意です。特にプロの教室で教わったスパイスカレーには自信があります。毎日美味しいご飯を作るので、お父さん、娘さんではなく桜あやねさんを僕にください。いいだろう。ちょ、パパ、いいだろう。お父さん、行ってこい。なんでよ。美味しい料理食べたいだろう。引き止めてよ。いいだろう。お父さん、あやねはもう心配ない。お父さん、さっきと偉い手のひらのが、うまくやっていける。じゃないのよ。仕事で忙しい分ね、料理作ってもらいなさい。花屋さんがご自身の双子に感情移入して何を言っても無理そうなので、あやねと一緒にしますっていう妥協みたいな感じのことが書いてある。当たってるね。ちょっとさ、もっとさ、なんかさ、そういうあの心に訴える感じにしてよ。そういうなんか心に訴える感じ、なんかさ、そういうさ、婿養子になればいいんでしょうとか、そういうんじゃなくてさ、ね、その娘さんのその好きなところとかさ、笑った時の顔が好きでとか、いつまでも守ってあげたくてとか、絶対幸せにしますとか、なんかそういうの欲しい。ハート100ハートくれ。100ハートのメール、もう次最後にして。分かった。どんだけやんのこれ。もういないよ。4通連続で紹介して。何だよ。じゃあそれ最後ね。分かった、その4連最後ね。プッチンタケコさん、はい、お父さん、いや花江夏樹さん、さくらあやねさんを僕にください。いいだろう。魚虎さん、自分は酒も飲まずタバコも吸わずギャンブルもしない真面目だけが取り柄の男です。なのでさくらあやねさんと結婚させていただき、娘さんを養女にしたいと思いますので、どうかお父さん、娘さんを僕たちにください。さくらあやねだけいいだろう。低所得会社員さん、お父さん、初めて彼女と出会った日のことは今でも鮮明に覚えています。素敵な声をしているなとあの頃からずっと思っていました。数年をかけ、素敵な声、感情揺さぶる演技、どんどんと彼女の魅力に引き込まれていきました。もう彼女のいない人生は考えられません。お父さん、あやねさんを僕にください。いいだろう。さあ最後、このコーナーを考案した下ネタ係長、お父さん、娘さんはいらないので桜あやねさんを僕にください。いいだろう。以上、お父さん、娘さんを僕にくださいでした。おめでとう。